はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、おやすみなさい、りょうがです。今回もとりあえずライジングの続きをやっていきたいと思います。まあ、続きっていうかっていう感じなんですけどもですね、まあ、今回もやっていきたいと思います。前回同様ね、なんかアンロックした、ギアクレート、4つありますので、こちらをね開けていきたいと思います。はい、じゃん、何が出るんでしょうか。どーん、ステッカーと、これは何ですか、フェンダー、マンティスフェンダーレトロということで、はい、次開けます。ステッカーよく出るね。どーん、じゃん、あれ、これなんか前出た気がしますけども、 OX というステッカー出ました。はい、続いて3つ目、ドン、あれじゃん、あれレアレジェンド、あ、このステッカーかっけ、何これ、クマミン、クマ見えます、右、あじゃんじゃん、え、待って、これよく見るとヒゲ見えてない、これ、え、これ気のせい、ちょっと待って、後でちょっと見ていい、ヒゲなんかちょっと飛び出してますね。え、おだし、マンティスライト、忍者アイアンということでね、はーい、センキュー。さあ、バイクのカスタマイズもありますが、これさ、ちょっと待ってもらっていいですか、ズームとかできないの、これできないか、これなんか見えてるよね、これヒゲ、これヒゲだよね、これ多分、これちょびって出てるの、これこれつけひげがこれ貫通して見えてるね、これ、ほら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 、なくなるもん、ヒゲ見えてるわ、耳にするか、じゃあ、かわいいし、やい、かわいい、次カスタマイズ、あー、これも多分できないやつだな、これだね。マンティスのヘッドライトと、フロントフェンダー、泥よけみたいな、このタイヤの上についてやつ、ね、が、また新しく増えたと。他の部分はないね。 OK、 じゃあレースかな、やっていこうか。今レベルが9で、あと5レベル上で、大学行けるんでね、それ目指してやっていきたいんですが、あれ、もう全部クリアしてあるぞ、どっかにあんのかな、え、これやることなくない、これこっからもしかして俺レベル上げの作業芸に入らなきゃいけない、もしかしてその可能性あるな、これないよね、特にないね、これ日本にもない、これね、皆さんどこ住んでますかね、これ何、え、これ何、大島、これ何だろう、このでかい島は、こんなのあるっけ、はい、多分そうだな、レベル上げが多分必要だな、こっからは。もうやることないよね、あ、これの A プラスとか目指すか、ゴール取れてる、これもう、あれ、これこれクリア、待って、これ、あ、これタスクあんじゃん、100秒以内でフィニッシュをすれば、またあのあれがゲットできます。報酬が、あ、OK、これやろうか、1分以内、あ、100秒以内か、え、どっちだった、わかんない、表示がね、ほら100が100なのか、その点々が、え、何これ、何このステージ、これ何、そこ何このステージ、ちょっと OKOKOK、 アクセル全開ね、了解、お、一発で俺、あれなんかテーマパークのような、若干見覚えのあるような感じがしますけども、はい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 、よいしょと、あ、ちょっと難しい、よいしょ、ゴールド、これ勝つことできねえかな、いやー、ここむずいね、ここ勢いよくいけたら気持ちよくいけそうですが、うわ、え、やばいやばい、まるで映画の中に飛び込んでいるみたいだ。
やー邪魔されたわ完全に今コンテつつかれたからいけなかった感じが。よし、なるほどね、はいはい、フィニッシュ目標がこれダサいやられ方やめてほしい。あと27秒、これやばい間に合う、これあとちょっとではあるか、もうちょっとか、このちょっと爆発やめて、怖い、やばいやばいやばい、パリンすげえな、めちゃくちゃ迫力が、あそこにそこに、やばい、あと7秒、5秒、よーし、タスクは完了。なんなん、はい、なんとかまあね、コースはクリアしましたが、まあ完了したんでね、とりあえず1段階目としてはいい感じかな。これで、あ、なんかレースも解禁されました、いいね。お、レベル10レベル、ギアクレートもゲット、あと新しいのもどんどん解禁されて、すごい解禁されていく、すごい解禁されていく、追いつかない。だがしかし知るねブロンズなんだよな、これなんか難しそうな感じしませんか、ちょっとね若干これ嫌な予感がするんだよな。とりあえずシルバー目指そう、1分半を目指します。よし、まずアクセル全開ね、で、お前、はい、よいしょ、ふむふむ、あーゴールド流される、ここだよ、ここが、ここむずい、あえてゴールドみたいにバウンドしてなんかポインっていければいいんだけど、なんかねいけねえ、もうな抜かされてるもんねこれ、あバカだゴールドあいつなるほどね、ここ難しいな、もうめちゃくちゃ前傾姿勢です、 OK 了解、あれもここもボーインって感じね、ボーインって感じ、 OK、 あパリーンって感じ、 OK、 あよいしょ、うんうんうん、レッドカーペット、ふむ着水すらできなかった、1分16半は超えられたが、次のメダルが1分8秒、8秒縮めなきゃいけません、多分転ばなければいけたんじゃないかな、どうでしょう、いける気がするぞ、あの部分ね、あそこの部分でどうするかな、飛ばしすぎると後ろ倒れちゃうんで、まあ今のもね、ここです皆さん、ここです皆さん、どうすりゃいいんだよあそこ、ふざけんな、よいしょ、オッケコラーンといけたらさ、最速じゃね、相当多分スピード乗ってないとあの縁に多分後輪つけねえから勢いよくな、どういったっけ、ここら辺からもうスピード上げとかないと無理だな、ここで綺麗な着地をし、ここで飛ばしていく、で後輪着地、普通にいける、ちょっと待って、普通にいけるな、普通にいけるな、あれうまくいけば、ここの着地、ここの着地で決まる、あーこれちょっといけないんじゃないこれ、いけない、いけない、あいけないよこれ、うわいけない、あーこれ
これちょっと嫌な予感がしますが、あ、嫌な予感パターンなんだ。あ、なんか調子いい気がする。これ多分そのままいけるぐらいだな。うまい。うん、このグラフィックのこの変更にね、ちょっとね、戸惑う。ちょっとビビる。はい、ここです。ここめちゃくちゃ前。はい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 、ここも落ち着く。 OK か、まだ OK じゃねえな。はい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 、でこの後結構ギリギリだから結構勢いつけないと。ちょっと耐えたな今。なんだ今の。ちょっともう頑張ってくんない、もうちょっとねえ。なん、うん、こっから出す、こっから出して、この勢い殺すな。オッケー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 。でここ落ち着く。先輩。おおっ、ちょっと、ああ怖っ。くっそくっそ、今マジで何今の。ほら、あ、いつもならここでですね、ボールとの距離をかなり離せるところなんですが、あそこだけ。余裕でしたね皆さん。すごい黙ってたわこれ。これクリアできると思ってなかったから、結構序盤ずっと黙ってたわ。まあいいでしょ。はい、無事ゴールしました。とありがとうございます。よし、さてとスポンサーのところは無事クリアしましたね。めちゃくちゃ出てんな、4つも出てます。これ何なんでしょうね。これ行ってみる、これ行ってみるか。あ、でもなんか2個目3個目鍵かかってるね。スクールヤード、え、なんかいっぱいいないやろ。なんか奥にめっちゃいない、いっぱい並んでますけど、とりあえずやってみるか。これタスクがあると4位以上1位に決まってんだろ、なめんなよ。ぶっ飛ばす、いっぱいいる。うわ、怖っ、すごい怖いんだけど。プロライダーが1人いますね。4以上ね、まあ余裕だろ。え、なんか難しそう。え、なんか難しそうなんだけど、怖っ。しかもお客さんいっぱいいるんだけど、緊張するんだけど。なんか手前に牛乳置いてありません？何あれ？牛乳はああいう蓋じゃねえ。はいはい。やばい、早い。はいはいはい。はい。お
お、くそ、いい勝負だあいつと。負けるはずない。この俺、あーこれ飛ばない方が良かったパターンか。間違いない、これ飛ばない方がいいね。オッケー、覚えとこう。くそ、最後ダッサ、最後ダッサ。これちょっと続けてやっちゃうか、ごめん、続けてやっちゃうわ。1位取るために、あのグルーン跡、グルーン跡は低速、それだけ覚えましたんで。はい、いきます。1位です、よろしくお願いします。ありがとうございます。転ぶこととかないから、ごめんね。見応え的にはちょっとごめんなさい、転んだりとかする必要があると思うんですけど、申し訳ない。え、なんか遅くない？なんか俺遅くない？これ大丈夫？なんかさっきはここら辺で並んでたよね。遅くない？俺大丈夫？これあれ、なんか遅、あれあれあれ先輩、あれここ、ここ、ここ飛ばなくて、あれちょっと待って、あれお前早いな、俺が遅いのか、なんかさっき遅いわ。よし、ここだわ、ここで。あ、もう今違うよね、皆さんお分かり？分かる？今の分かる？ここ、ここもこんぐらい、こんぐらい、こんぐらいいいわけよ。分かる？この分かる、このさ、分かるかな、みんな分かんねえと思うけど、申し訳ない。これ、この感じ、この感じ、なんか来てる来てる、ほらほらほら、ご覧なさい。いけないか、ここら辺でも。違う違う違う、何してる何してる、ここ、ここさ、これ、これちょっとこっちの方が速くね、これ、これこっちの方が圧倒的に速く、あーなんか遅いんだけどと思うじゃん、この差も。これやべ、来てる、やべ来てる、やべ来てる、なんでだよ。よろしくお願い、もうなんかダメだ、もうダメだ、もう今のダメだ。はい、もう勉強したからさ、こういうことだからね、わかる。でここも、もう飛ばないから、次ちょっと普通に行ってみるわ。でその1位のやつとの距離感でちょっと測る、普通に行った方がいいのかどうか。ここら辺は以前と同じぐらい、ぐらいじゃん。普通に行った場合ね、どう、ほらもう負けてんのよ、この時点で。さっきここで勝ってたじゃん、え、ここで抜かされたじゃん、さっきは。え、あ、いけんじゃね、これ、いけんじゃね、これ、いけんじゃね、これ、いけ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 、うわー、よーし、死んねん。おい、いけ、これ1位でしょ、これ、多分。え、よー、1位になる気なかったんですけども、お試しでやってみた。これ今まで無駄だったってこと、もしかしてこれ。え、とてつもない今、事実が、残酷な真実が今僕の胸を締め付けているんですが、まあ無事ゴールド取れましたね。いいんですよ、過程なんて、結果、結果が全て。よし、なんか何かが解禁されましたが、はい、達成完了ということで。なんですかこれ、ステッカー、漢字が流行ってるんでしょうか、海外では。はい、無事ゴールド取れました。さあね、今回もまあこちらも取れて、まあゴールド取れたということでね、まあ今回はここら辺で終了していきたいなと、終了していきたいなってなんですか、終了したいなと思っております。次は何だろうな、まあ、これの続きかな、から、やるようかと、思っておりますのでね、まあ、次回を楽しみに皆さん待っていただけたら嬉しいと思っております。それではね、あ、これこういうのできるんだねっていうことも、ここら辺にもいっぱい出るんでしょうかね、ステージが。いや、非常に楽しみなところ、何これ、あら、もう出ておりますが、最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイキュー。